ギヌノは乾くないなんていつも言ってたよなだが拝命のためならかにでもいいのかよ勘されたあのオラのことも考えられたはずだろうお前はまるで何でもないみたいに胃の中に飛び込んでいくそして俺はまた間に合わなかった 見てたんだんがお前をギャンクのお知ってよぬあの瞬間世界が止まった「ジップンのき」がヒートをする銀以外何も聞こえなくなった天気お前をここまでうわこんだけど一歩進をむたびに振り返ってオコラを引きゆおいてやりたかった。 お前にしたことのサムアいをきで払わせてやりたかったなのに今お前はここでシーカに横になってるアンハここでチェラーにくれるだけだなんでよんじゃなかったなんでだよアンハシェシヤキフワ呼ばれたことはなんでもやってきた死ぬべきだったのはアンだお前じゃないなのに将軍はお前をそくりお前がよたれた に越されたのはこのありだけだたきていたとはきづきませんでしたごわんてのこだはまだ意識がめどりませんかのじょのために 俺が宙をぬちます今は落ち着けお前は悲しみにコロロみがされている頭を冷やす必要があるいいややらいますあるは自分が何をしているか分かっていますオノアラの生き続ろうとを絵展示にしたことの代償を払わせますそれは待ちにがっている正義ではないただの復讐だ あんたに俺の今の気持ちがわかるもんかどれだけ俺が苦しんでいるかそうかもしれんしそうでないかもしれん彼女をこの人物に送ったのが誰だか知っているかこの私だ私にも責任があるなぜ所業をからうんですか僕らとたたげはなければどれだけ俺が苦しんでるかまあ 少し外を歩こうお前のまいちがばら燃えているなそのビを見ればわかるえがらをぬつらきにしたいのだろうおこらはかのじを赤まけらのようによちましたなぜ俺がそうすべきでないとでィには赤まがないからだ エの子らは残酷だ。自由でさえ、ジュのカコに従う。お前がモコラの町を死のうき、おコラと同じように戦うなら、お前え、ニューになる。お前はおこら、コラになるのだ。では、どうしろと、ユクラガが俺たちを虐殺するのを、身勝って見ていろと。いや、戦うだが我は身のノをちって戦うそれが血ないだ。それがわ々われ、オンコラを分けるものだ。 我々は人間だ。生きり悲しみみぎしみを感じるだが真の強さとはそれをどう制御するかにかかっている制御発がすでに死んでいるというのに外には風などないあるのは血だけだそれを正義とマニが死ぬとエアウシューが正義のふりをするだが両者は同じではない 深は全てがいい絵になるまでけぞっと燃やし続ける正義は再建するそして我々は再建するためにここにいる再建彼女があそこでガシのさばしをさまよっているというのにそうだ彼女のために道のために我々はファシストをきねこそぎにする次の読明けが生のなあなから困ることのないように それが我々の戦いだただ破壊するだけでなく正義を取り戻すために我々の人間損を再生させるために俺のこのやかりはどうすれば悪臭をただ焼き尽くしたいと願うこのあれの一部はどうすればいいんですか守っておけそしてやむぎみをませ復讐の魂をまむき続けろだがいつ手放すべきかを知れ 文書を持ってたかい、だが、しゃきしを持って終えよ。それこそが、我々がこの戦争をさくの終えてもなお、人間でいられる唯一の皆だ。悪くない。 ばあさんのかわいいまごよはやくおこめをてつだっておくれはいはいこらこらこどもってものはねえ。<laughs> ババアオファイン、ヘイティングのばあさんかどうして大い、坊や何があったの黙れ、答えろまだ死がしたいのか死なもんに耐えろって言ってんだよごめんよ、ごめん歳だから心配でね質問に答えろって言ってんだよ はいはい。このばあさんはテインギーのおばあさんだよ。私の孫は大丈夫かい何かあったのかい彼女に何かあったかこれから何が起こるか見てろよ。お前の園はどこにいる孫は家の中で一人で遊んでるよ。お許しください。私たちは何も知りません。 何もしていませんどうかあの子に何も危害を加えないで何か欲しいなら私を連れて行ってください私はもう十分に長生きしましたから黙れ何に入るぞおいこらお前はティンギの引くか はい、そうです。何があったんですか怖いです。大丈夫ですか黙れ。お前のカディケが何をしてるか知ってるかお前のコキが俺たちに何をしたか知ってるかすみません。僕は何もさりません。どうしてですかお前を逮捕しに来たんだよ。お前は俺たちの認知だ。 僕を探っつけないでくださいお願いしますお前口がきすぎるなキーは一つも残すなそいつをしまえろクオナを片付けろあのババアもだシャオン終わったら行くぞ お前あいつにそっくりだ目に宿る炎も同じ嘘はつけても隠し通せやしない頼む行かせてくれ何も知りませんああ別に何も知らなくていいんだ情報は退屈だからなだが恐怖は恐怖は俺に必要なことすべてを教えてくれるお前の悲鳴を聞いたらあいつもようやく誰を相手にしているか分かってくれるかもしれん 気に泣け俺が気にすると思うかお前の姉貴は俺たちに手痛い一撃を与えてくれたからなせめて物例に俺たちも手痛い一撃をくれてやるよ覚えておけお前の痛みは全てあいつのせいだお前の姉貴がやったことだ彼女の選択が全てだ彼女が始めたこと俺たちはただそれに対応したまでなぜなぜこんなことを。 慈悲はお前のような人種には無駄だからだお前の姉貴は運命に抗えると思っている明らかにお前より革命を選んだんだなお前は彼女より先に心が折れるそしてお前が折れた時彼女も後を追うだろう革命の終わりとはそういうものだ弾丸ではなく砕かれた心で終わるお前たち二人好きにしろただし息だけはさせておけこいつが止まったらお前たちも終わりだからな お前らのやったこと必ず報いを受けることになる俺の姉貴が落とし前をつけに来るもう悲しむな 帰り大将申し訳ありません事態がまずいことにどうやってあいつが設計図を手に入れたんだここに内通者がいるに違いないどうしてここに情報があるって分かったんだ必ず突き止めてみせる大将それが誰だろうと必ず見つけ出してやりますあとご安心ください彼女の弟を確保しましたどこで見つけたんだ 彼女が昔晴らしてた村でそこに彼女のババアと弟がいましたババアと村人たちはどうしたまた何か証拠でも残したのかいいえ大将いつものように処分しましたいつもの通り人民防衛軍 PDF のせいにできますよくやった見事な仕事ぶりだありがとうございます大将奴らは場所を変えるでしょうから迅速に行動する必要があると思います 心配するな明日の夜明けには向かうすでに司令部から許可を得ているやつらは苦しむことになるだろうなりたいらそしてやつらの足元を揺るがしをやるとしたんだ絶対聞かないと思ってたよ ハハハハハダー,リ,ーリンギちゃんどうしたのいたれたんだ俺がギリギリ間に合って基地まで運んできたんだ。 お前が持ち帰ってくれた情報は貴重だ。それで、ミンってやつのことをああ、今分かった。お前を疑ってすまなかった。信じるべきだった。いいのよ、ダーリン。あなたがいてくれてよかった。私たちなら何でも乗り越えられる。今は休んだ方がいい。 後で戦うためにエネルギーを補給していいかどうして怒るのすまない心配でもしお前に何かあったら自分を許せないいいのよダーリンこれは私の選択誰も責めるべきじゃないわ。 国に歌との許可を許可する許可する軍が俺たちの基地を攻撃している守らなきゃいけない行かないと俺の出番が来た。